皆様こんばんは、カズラジでございます。さて、4日間同じような構図で大前喋り続けておりますが、明日の3時の便で僕はね、JAL の便で、行きは夜行列車、サンライズ瀬戸、帰りは JAL です、そんな感じで明日はまたいつもの神戸発のローカル線に変わりますね。さて、坂井戸さんでございますが、埼玉県から千葉県へ移動する途中に今所用でね、遠征に来られてますね。今日帰りなんだよね。お疲れ様でした、東京へ寄り道したのですが、関東に来た際必ず行く豚骨ラーメン屋さんへあえて空腹の状態で行ってきました。濃厚な豚骨スープが五臓六腑に染み渡り、バリカタと呼ばれる麺は歯ごたえ抜群。麺の麺が間違ってるよ。せっかくいいリポートしてるのに感じが違うよ。そこを空腹という最高のスパイスが合わさって、とても満足する食事の時間となりました。よかったね。僕今お腹空いてるんだよね、まあ、でも僕はラーメン食べないんで、あんまりね、あんまりこうこれ聞いてもそんなにはね、そそられないわ、ごめんね、ラーメン食べないんですよ。カロリーの問題とかね、栄養価の面問題でね、血糖値も高いしね、歯ブラ分でしょ、無理だわ。緑 NGA さん、まあでも美味しそうだね。冷凍食品を使わないお弁当作りの話がありましたね。今はカラフルなプラスチック容器に入ったお惣菜を凍ったままお弁当箱に入れておけば、お昼には自然解凍して美味しく食べられる商品もあるのに、全部手作りってすごいなと思いました。そうだね、今簡単に作れるもんあるもんね、昔はそんな冷凍食品がなかったので全部、当然手作りでしたが、私の母はおかずごとに小分けしてくれませんでした。なので、私が自分で小分けしながらお弁当を詰めていたので、ランチタイムにお弁当を開ける楽しみ、お弁当箱を開ける楽しみがありませんでした。なるほどね、どんなお弁当かなと思って、見る楽しみはありますわね。今日は食べ物ネタかな。僕まだ夜ご飯、今7時頃なんだけどね、時間はまだご飯食べたり、この後食べに行ってくるんだけど、その前にカズラジを、そうだカズラジ撮ろう状態でございます、ということですね、ありがとうございます。それからですね、これは榎本君雄さんですが、牛子さんと同じく私も弁当には冷食は使いませんでした。ハンバーグなど自分で作ったものを冷凍して使っておりました。なるほどね、冷凍食品は割高だし小さいし、冷食で買うのは冷凍うどんだけです。冷凍うどんを食べるんだ、これは美味しくてびっくり、唯一買っておりますってこと。そうなんだね、まあ、確かに冷凍のうどんって結構コシがあって美味しいよね。ありがとうございます。それからこちらヤマッチョさんだ、いつもありがとうございます。昨日のインスタライブは、ふて寝してて、ふと通知に気づいた時はすでに9回の裏2アウトもう容赦なく終わりますからね。牛子さんの手作りのお弁当のお話でインスタに投稿されている復讐弁当を思い出しました。復讐リベンジ弁当ね、何なのか僕分かんなかったんだけども、これ読んでて分かった。これ夫婦喧嘩した翌朝に奥さんが作ったお弁当なんですが、復讐ね、旦那に復讐するお弁当、それぞれウィットに富んでいて面白いんです。百聞は一見にしかず、英語で言うと、Seeing is believing ですね、どうでもいいか、実際に見てもらった方がインパクトあると思うんですが、私のバカ受け4選を挙げておきます。教えてください。復讐弁当、まずは逆日の丸弁当何これ、梅干しを敷き詰めて真ん中にご飯、逆ね、白地に赤い、白地お米の真ん中に梅干しの日の丸じゃなくて、梅干しを周りに詰めて真ん中にちょこっとご飯って、もう梅干し食べられない僕からすればもうこれもやばいね、本当にもうね。続いてお子ちゃまお菓子弁当、ビスコとプリンだけ、あ、これはね俺嬉しいかもしれない。お子様弁当俺好きだな。痛風弁当、
尿酸値高めの旦那さんに魚卵系でハイカロリー、中でも私が一番笑ったのが場所違うやろ弁当。これ何かと思ったら、お箸のね、箸箱にご飯を詰めてお弁当箱にお箸。面白いねこれ、リベンジ弁当、復讐弁当、すごいね。これはまあもし僕がやられたとしたら、これをやり返す感じを考えるね。いいなこれね。梅干し敷き詰めたお弁当、まあ、僕梅干し食べられないけどさ、梅干しの種だけ全部詰めてさ、返してやるとかね。ね、いいじゃない。魚卵系でハイカロリーって、でもこれはあの食べると美味しそうだもんね、魚卵系とかね。場所違う弁当面白いね。箸箱にご飯を詰めて、弁当箱にお箸。これ嫌がらせだよね、まあ、だから復讐、弁当なんでしょうけれどもね。いやいやすごいわ、これは面白いと思います。ありがとうございました。それから、これはうしこさんですが、昨日は突然お弁当トークしてすみません。そのお弁当トークから話が広がっております。今日のカズラジでございますが、こういうこともあるんだね。今日お休み過去土曜日なので、お弁当のアスパラも小松菜も稼働しておりませんが、今日はお昼ご飯作りながら聞いておりました。今日昼ご飯か。今日は昨日のカレーを温めたり、エビ卵とじ丼を作ったりしていました。美味しそうじゃん。なんかね、子供の頃前日カレーだったら翌日のなんかあのお昼ご飯にカレーうどんとか出てこなかった。なんかあれが美味しかったね、微妙にね。前日の夜カレーでね、で次の日で余ったからといって次のお昼にまたカレー出てきたらげんなりするけど、それはうどんであったらなんか嬉しかったりしたよね。またなんか味の感じも違ってね、美味しかったりしたな。いいな、エビ卵とじの食べたいわね。キッチンに立つと一人でバタバタしながらですが、邪魔されないで時間でちょうどいいです。じゃあこれは明日日曜日、また日曜の、お昼ご飯作りながら聞いてくださっているんであろうか。さて、いつも思うのですが、皆さん本当にネタを持ってますね。あ、皆さんね、リスナーね。でも牛子さんも十分持ってると思うけどな。今日はお休みだったので、ほんの少し前のカズラジをまた聞いていたのですが、暗黒の高校時代を聞いてまた同じところで笑ってしまいました。あのネタ面白いね、暗黒の高校時代うまいわ。漆黒の高校時代が少しライトグレー、ダークグレーに変わったってあったね。ライトグレーだっけ、まあ、とにかくグレーに変わったんだよね。大前さんや皆さんのためになる話から小ネタまで毎日楽しい時間を過ごせています。うしこはためになる話はできないのですが、小ネタを提供できるように不自然にならないくらいに日々仕込んでいこうと思います。よろしくお願いします。楽しみに待ってるね。いやいや、もうその小ネタが面白いんだよね。ありがとうございますね。え、本当に楽しいもんでございますね。というわけで今回も、メッセージありがとうございました。今日はちょっと食べ物ネタで、盛り上がりましたが、お前は今からちょっと外に行って東京浜松町ご飯食べています。何食べよう、 何がいいと思う。一人で食べるんでね、つまんないんだ。だからもう最悪ぐるぐるちょっと回ってみて、何にも食べたいものがなければどうしようかな。お蕎麦でも食べてこようかな。でも今聞いたね、なんか卵とじ丼とか食べたいよね。ちょっとカロリー高そうだね。ちょっと考えますわ。今回も最後までご視聴本当にありがとうございました。明日は通常の神戸発のローカル線でございます。じゃあまたね。